と、さっきのサスポだったさ。で、さっきの話、ジャブ。で、右フック。で、その時、コブ。バン。やると、場所。で、ボディフック。そうですね。ジャブ。ゆっくりでさ。で、右フックで、ジャンプ。ナイス。そうそう。それを、手が痛いから、こう、しっかり、そこで、バン。で、今ね、上から下だと思うね。下から上の方が効きます。ナイス。そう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 。なんで下から上がいいかっていうと、下から上がいいください。ストップ。その打った時にストップ。ナイス。そこでストップしたら、ゆっくり。わかりますか。飛びやすくないですか。上から下に打つと、上から下に打っちゃうと、たまりにくいです。止まらないから。下から上やと、ナイス。ってやると、痛い。ダンクルも相当自分の手が痛いからね。左ボディでしっかり止める。そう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 。で、しかも、サウスポーになって、ここ取っちゃえば、もう腹なくって、ここやったら僕も危ないじゃないですか。多分防御するとしたら肩上げるぐらいしかないんで、はい、うん、肩いかれそうですそれやったら。ジャブ、右フック、ジャブ。いいですよ、腹なくっていいんで、ちょっと怖いな。ジャブ、右フック、ボディ、出た。ああ、いいね、いいね。そうそう、それ練習。はい。ジャブ、フック、ボディ、フック。ナイス、ナイス。それそれそれ。いいね。ジャブ、フック、ボディ、フック。うまい、うまい、今いいじゃない。はい。いいよ。ジャブ、フック、ボディ、フック。ああ、うまい、うまい。そう、打ちやすくね。はい。ジャブ、フック、ボディ、フック。ああ、いいね、いいね。だったら遠い距離でも入れるよね。ジャブ、バッ、ヘッ、ナイス、アップ、トス。逆に遠い方がやりやすくないです。入りやすいし。いいですよ、あと5秒。5秒です。